TOKYO HOT 100 on 81.3 J-WAVE。 どうもクリス・ペプラーです。今日は8月16日日曜日、サマーソニックこれから行こうと思ってます。今行けば見れるのがファレル・ウィリアムズ、そしてネイサン・イーストを見れるかな。あとはパッションピットも見れるな。あ、パッションピット来ないんだ。あ、病気でね。そうか、ピットインしちゃったってわけだね。あとディアンジェロ見てみたいな。ディアンジェロいいな。チャーもやるんだけど、ちょうどファレルと被るんだよな。まあそんな感じですね。で、昨日はですね、今日放送で、流したんですけれども、アンドロップとそれからケミカルブラザーズトム・ローランドのインタビューが昨日ありまして、まあ、ちょっとお仕事もありつつあまりいろいろ見れなかったんですけれども、まあ、アンドロップ、当然、見まして、あとはマルモゼッツっていう、まあ、女の子がボーカルを取ってる結構ハードな感じの、すげえハードな、でも女の子あまりにもちょっと怖くてちょっと引いちゃったんですけれども、とか言っててさ、すごいんだよ。なんかうわ、最初はなんか、あ、なんか女の子と僕うわ怖みたいな感じで、で、あとはそうですね、あと誰、あ、ベビーメタルがすごい良かったな。キレキレでしたね、ベビーメタル。もうでも結構みんなもう普通にティーネイジャーになってんだよな。だって最初はユイメタルもモアメタルも10歳だったからね。その時にあんなこうヘビメタデスメタルをやっていたのがすごいショック。でもやっぱりすごくもう非常に完成度の高いいいライブでしたよ。みんな、え、クリスさん、ベビーメタル最高じゃないですか。私はもう大好きですよ。あと見たのは、ケミカルブラザーズ見て、そう、あと他見れなかったんだよね。結構なんだかんだ忙しくて、あとは J-WAVE のブースの裏のテントでビール飲みながらあられ食べてたんでね、他ちょっと見れなかったんだけれども、その前の晩のソニックマニアが面白かったよ。ソニックマニアね、結構そう行くつもりなかったんだよね。金曜日ちょうど違うに、ソニックマニア誰やったのかみたいな、すげえラインナップが良くて、で金曜日の夕方にダメ元でちょっと宿あるかなってチェックしたらあったんだよね。で私行きましたよ。よかったな。まあそんな深くまで、その翌日まあ仕事もあったんで、でもとりあえずパフューム見て、マリリン・マンソン見て、ポーター・ロビンソン見て、あとはザ・プロディジーもちょっと見て、あとカーボン・エアウェイズっていうフランスの男女ユニットがあるんだけど、結構女の子はちょっとモデルっぽくて可愛かったんで見たんだけれども、結構疲れてたみたいだね。なんかハーハーゼーゼーしてた、踊りまくって歌ってて、もうちょっと体力つけなきゃなっていうふうに思いましたね。やっぱりみんな体力勝負なんだなと。まあそんな近況です。それでは本日発表した TOKYO HOT 100最新のトップ5です。5位はディスクロージャーフィーチャリングサム・スミス、オーメン。オンエア好調で先週16位から11ポイントアップ。4位はカナブーン、ダイバー。シングルセールスが加算され先週21位からトップ5入り。おっと王座陥落。3位は椎名林檎、長く短い祭り。先週1位から痛恨の2ポイントダウン。2位はアンドロップ、イエーイエーイエー。ニューアルバムのセールスポイントが加算され先週43位から大幅アップ、トップ目前につけました。ということで1位が変わりました。最新チャートてっぺんに上り詰めたのは、曲を出せばヒットは固い、固いと書いて平井堅。オンエアリスナーズポイント、シングルセールス、全てをバランスよく稼いでエントリー3週目にしてトップ到達。さらにこの曲で番組通算16曲目の1位、平井堅、君の行動は君にしかならせない。いかがでしたか。こんなんがトップ5でした。次回は100曲カウントダウンに加え、ゲストは離れ組とムームーン。ねえムームーン、こっち向いて、恥ずかしがらないでね。え、 J-WAVE Podcasting TOKYO HOT 100.